どうもマルベリーです。推しのドラゴンクエスト実況やっていきましょう。お知らせ確認いたします。武器フェス、防具フェス、頭&盾&体上&体下ということでガチャ更新されました。また11月下旬の地図も来たということでございますが、福引き見てみましょう。まだ1日1回無料引いてません。まずは武器フェス、が1日1回無料。これどうなんだろうね。1日1回無料とかも移動するのかな。ちょっともう一回お知らせ見てみましょう。武器フェス、期間中1日1回無料と書いてるね。で、防具は？あ、なるほど。防具フェスは1日1回無料がないのか。武器フェスだけって感じね。1日1回無料は。これなんか全部移動したら面白かったのにね。1日ずつね。はい。ということで、1日1回無料、武器フェス見てみましょうか。詳しく見る。大天使剣、こちら、まあ、あれか、性能とかはいいね。うん、私、1本しか持ってません。まあ、1本っていうかね、1本抜き出して、1本見た目用みたいな感じですかね。ロト剣、天空、はやぶさ、あとは、炎竜神、オリハルコン、魔剣士、とうとう。まあ、今まで出てきた星5武器全部っていう感じなんでしょうか。あ、あれか、ラミアス以外って感じかな。うん。あとは全部多分あるんだよね。常設も入ってるし。大天使、シリーズ多分そうだよね。なんか抜けてる気もしないでもないけど、うん、まあもちろん武器フェスと言っても常設というかね、星4以下とかも出るという感じのガチャでございます。まずは1日1回無料福引きは取っとくか。防具フェストの方も見てきますが、まあ、詳しく見てみましょう。まあ盾ね、これね、まあ頭と盾っていう形で来ましたけど、まあ今まで出てきた盾シリーズ、頭、全部設置されてますね。はい。で、まあこれね、あの盾フェス、非常にこう盾難民なんていう言葉がねあったりして、需要の高かったガチャかもしれません。まあ頭と盾ということで、一応抱き合わせで頭も入ってきてるんでね、なかなかっていう感じで、盾のみできたらもう神ガチャだったんでしょうけどね。一応提供割合見ていきましょうか。武器見てなかったな。0.21 かな。これは星5確定枠以外ですね。で、あ、3.125%。5% はないんだね。まあまあまあ、種類多いんでね。で、毎回、1枠確定ということで、まあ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 、頭か、縦の星5が必ず出ると考えたら、まあお得なんでしょうね。で、体上と下に分けて、さらに、来てますね。こんな感じ、ラインナップは。まあ、いつも通りっていうかね、今まで出てきたやつの全部って感じでしょうか。まあ、私はね、あの、水霊というか、水のサークレット、狙いで、ロトを引いたっていうね、ロトガチャを引いたっていうね、あれ以来ガチャ引いてませんが、まあ、無料福引き以外はね、引いてないんですが、まあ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 、今回もまあ、一応このガチャ来ましたよっていうのと、1日1回無料チャレンジしていこうかなという感じでございますね。行きましょう。んて行くぞ。いや、あと欲しいのなんかあるかな。まあ武器は何が欲しいんだろう。何狙いなんだろうかな。まああれか、大天使文明、あとは刀身のつか、とあとはあれか、弓、そこら辺来たらくれたら嬉しいね。まあもちろん大天使剣でも嬉しいんですけど、まあとにかく星5くれくれ、うわぁ、ゆっくり跳ねてマジックファン。まあ、戦いの歌、あざす。ということで、星4でございました。まあ、そこまでね、今回のガチャ欲しいなっていうのが、まあ、いっぱいある、全部出るからね、まあ、1日1回無料で出てくれればいいかなっていう感じでしょうか。まあ、あとはこれ、前からあるね、あの常設の職業別ガチャは継続という感じみたいでございます。あとお知らせね、メンテナンスお知らせ上がってました。11月22日の2時から7時ということで、この動画が18日の19時に上がるので、星見る洞窟出ましたね。星見るシリーズの新たな、新シリーズ、アップデートされるのと福引きで、今後のイベント準備ということですが、ドラケ6イベント前編ダンジョンが、延長されたのかな？7日間延長。12月の14日まで、7日間延長されるということで、交換もね、日程伸びたと。
で、スタークも7日間延長ということみたいですね。あと上級職への職業移動、これらも延長と。で、あとは22日のアップデート後、メンテナンス後か、星見る洞窟が来るというようなお知らせも来てました。あとオルゴーの過去の動作に関してっていうのもあるね。これなんかチラッと見てたけど、防御状態や一部の状態変化中単回指示に HP が回復しないっていうことがあったんだね、うん、これも改善されてるのかな、ちょっとわかりませんが、ということで、今回の新ガチャ、そして、星見る洞窟ね、22日のアップデート後期待でございます。まあ、ちょっとね、私はあれですね、サンマ王討伐と、あとちょっとまあ次回動画予告という感じになるのかもしれませんけど、まあ、今回ね緊急襲来 S タークで来ていて、前回S ターク幻級のソロチャレンジ失敗があるので、まあ、ちょっとそれに向けてね、今後チャレンジをしていきながら動画上げていければなというところで、今回の動画はここまででございます。最後までご視聴いただきありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。